ちゃんと共有しろよ。社会人何年目だよ。新人じゃあるまいし。なんで、ほうれん草ができないんだよ。だいたい、細川は社会人なのに、ほうれん草もできないのは間違ってるだろうが。ちゃんと仕事の内容を共有しなくちゃならないだろ。いちいち言われなくちゃわからないのか。俺にいつも仕事を押し付けてきたり、横取りしてくる乃木田は説教をしてくる。どうやら今回俺に押し付けた仕事に関わりたいらしい。部長からの期待に応えたい乃木田は、俺が行くはずだった商談を無理やり奪っていく。その結果、ドイツに飛ばされるのだった。俺の名前は細川光輝。年齢は29歳。俺は花房商事でサラリーマンをしている。この会社で働き始めて5年。俺はこの会社と仲間が大好きだ。ただ一人だけ苦手というか嫌いな人がいる。その人とは入社した時から俺を指導してくれている乃木田さんだ。俺は入社してからずっと乃木田さんの部下として働いている。入社して2年が経った頃だった。俺は乃木田さんにある頼まれ事をした。細川、悪いんだけど、これ頼めるか？これぐらいなら大丈夫ですよ。でも、なんでですか？ちょっと、母親が体調を崩してるから、実家に寄って帰らなきゃならなくてな。ちょうど抱えていた仕事が一段落していた俺は、乃木田さんの言葉を信じ、その仕事を引き受けてしまった。それからは、ことあるごとに、乃木田さんから仕事を頼まれるようになった。そして、1年が経った頃から。おい、細川、これやっとけよ。最初の頃とは違い、乃木田さんは俺に面倒な仕事を押し付けてくるようになった。それだけなら、まだ我慢できたのだけど。あれは、2年前の出来事だ。当時、俺は上司から、ある大切な仕事を任されていた。その仕事が、もうすぐ成功を収められることが分かっていた部長から、俺は呼び出しを受け、期待してる、という言葉をいただいた。その日、仕事が早く終わり、オフィスを出ると、乃木田さんが部長と話をしている声が聞こえてきた。俺は、二人の話を黙って聞く。まだ、細川には早いと思うんですよ。先方も、新人の細川より、俺が行く方がいいと思うんです。部長は、乃木田さんの話を信じて、一緒に来てくれと言っていた。この日俺は、乃木田さんに、地道に積み重ねてきた仕事を、成功目前で横取りされてしまった。それからは、乃木田さんから仕事を押し付けられたり、横取りされたりするようになったんだ。俺は、毎日会社に行くだけで、ストレスが溜まっていく。そんな日々が続いたある日、ストレス解消のために近所に新しくできたゴルフの打ちっぱなしに行くことにした。細川さん、今日は早いですね。仕事が早く終わったんで。俺に話しかけてくれるのは半年前にここで出会った工藤さんだった。工藤さんとはこの場所で出会い仲良くなった打ちっぱなし仲間の女の人。よかった。今日も会えて。俺もですよ。最近、工藤さんに会うのが楽しみなんですよ。私も、細川さんに会えて嬉しいです。工藤さんは、楽しそうに笑ってくれる。俺は、その笑顔を見ているだけで、ストレスが減っていく。工藤さんに出会った日のことを、今でも覚えてる。俺は、あの日乃木田さんに、仕事を押し付けられて、イライラしていた。そんなに強く打ったら、ドライバーがかわいそうですよ。すみません。イライラしてたんで、つい。怒りをぶつけちゃダメですよ。あれ？見ない顔ですね。
あの日、怒りに任せて打っていた俺に、工藤さんが話しかけてくれた。それが、仲良くなるきっかけだった。自己紹介、まだでしたね。俺、細川って言います。よろしくお願いします。最近、ストレス発散のために、ここに通い出したんですよ。私もまだしてませんでしたね。工藤です。よろしくお願いします。ストレスが溜まってるから、そんなやり方だったんですね。ストレスって、仕事のですか？工藤さんの言葉に気づけば俺は、乃木田さんに仕事を押し付けられていることを話してしまっていた。ひどいですね。自分の仕事を人に押し付けるなんて最低ですよ。工藤さんは俺よりも怒ってくれていた。その優しさがすごく嬉しくて。その後も工藤さんとたくさん話をしていた。それから俺は工藤さんに会うのが楽しみになっていた。やっぱり細川さんって筋がいいですよね。最初の時はどうかなって思いましたけど。あの時はゴルフというより怒りに任せていましたからね。工藤さんに褒めてもらって嬉しいです。工藤さんは俺のゴルフの腕や真面目な性格を気に入ってくれて、俺たちの関係は最初に出会った時よりも深くなっているのを感じていた。今では約束をしなくても週に3度は顔を合わせるほどの関係にまで発展している。俺は会うたびに連絡先を聞こうと思いながらも聞けずにいた。細川さん、今日もカフェ寄って帰りませんか？ちょうど甘いものが食べたい気分だったんですよ。俺たちはゴルフの打ちっぱなしをした後、帰り道にあるカフェで甘いものを食べることがお決まりのコースだった。俺は工藤さんの笑顔を見たり、話すだけで日頃のストレスが癒されていくのを感じていた。工藤さんはどうなのかはわからないけれど、いちいち確かめてこの関係が終わるのも嫌だから聞けなかった。細川さん、次は少しだけ遠くにあるカフェに寄って帰れませんか？いいですよ。何か食べたいものがありました？実はそこのかき氷が食べたいんですよ。果物のたくさん乗ったシロップなんですって。それは美味しそうですね。ぜひ行きましょう。俺は工藤さんに笑いながら話をする。じゃあ今度の週末にしましょう。それじゃあまた。それじゃあ。俺と工藤さんは左右に分かれて歩き出す。今日も俺は工藤さんの連絡先を聞くことはできないままだった。それでも次に会う約束を交わしただけでも十分で、この日俺はいつもより幸せな気分で帰宅した。次の日出勤すると乃木田さんからまた嫌な仕事を押し付けられてしまう。細川、ちゃんとやれよ。わかりました。せっかく幸せな気持ちだったのに、会社に来ると嫌な気持ちになってばかりだ。俺はため息をつきながら仕事をする。なんとか半分ほど終わり、その日は帰宅した。次の日出勤するなり、俺はなぜか乃木田さんに怒鳴られる。ちゃんと共有しろよ。社会人何年目だよ。新人じゃあるまいし、なんでほうれん草ができないんだよ。どうやら昨日半分終わらせた仕事のことを言っているようだった。その情報共有をしなかったことについて乃木田さんは怒っているようだ。それは昨日乃木田さんが俺に押し付けたんじゃないですか？はあ？誰が押し付けたって？適当なこと言ってんじゃねえぞ。いやいや、面倒くさいからお前がやれって言ってきましたよね。はあ？ふざけてんのか？俺がそんなことを言うわけないだろうが。俺は乃木田さんが言っている意味が理解できなかった。しかし昼休憩に入る前に部長が俺に、今回の件期待してるよ
細川くん。と言ってきた。それを聞いていた野木田さんは、急にこの件に関わろうとしてきたようだった。大体、細川は社会人なのに、ほうれん草もできないのは間違ってるだろうが、ちゃんと仕事の内容を共有しなくちゃならないだろう。いちいち言われなくちゃわからないのか。野木田さんは昼休憩に入ってすぐに俺にネチネチと嫌味を言ってくる。俺は休日のゴルフに行って工藤さんとかき氷を食べに行くことを考えながらストレスを軽減させていた。おい、細川、聞いてんのか。はい、聞いてますよ。そうやってぼーっと話を聞くなんておかしいだろう。だいたい細川は社会人としての常識がなっていないんだよ。人に仕事を押し付けてきたり横取りしてくる人に、俺は社会人としての常識を問われたくはなかったけれど、ここで反論なんかすると余計にネチネチと嫌味を言われ、昼休憩がなくなるのを分かっていたから、俺は黙って野木田さんの話を聞く。30分が経って納得したのか、ようやく解放されて俺は昼休憩を取りに行く。この日も俺はクタクタになりながら帰宅した。それから3日が経ち、その週の金曜日になった。細川くん、来週月曜日に先方の社長さんに話をして承諾してもらうだけだ。もう少しだな、頑張ろう。と、朝から俺は部長にそう言われる。部長の言葉に、大手会社との取引があと少しで成功目前なのが分かった俺は嬉しくなった。俺はデスクに戻り、自分の仕事の成果を喜んでいた。すると、そこに野木田さんがやってくる。部長、少しよろしいですか？野木田さんは大きな声で部長に声をかけて呼び止める。部長は野木田さんの言葉に足を止めて戻ってきた。来週の月曜日の取引相手に話をしに行く予定ですが、大事な仕事の商談を新人に任せるわけにはいきません。だから俺が行きます。ちょっと待ってください。この契約は俺が話をつけたものです。ですから俺が自分で行きます。まだ入社して5年目の細川が言ったら先方に断られるだけだ。俺が行って話をきちんとしてくる。俺はなんとか食らいついたけれど、部長はしばらく悩んだ後で、わかった、野木田くん、ついてきてくれ、と言った。その結果商談は野木田に任せられることになり、俺はかなり落ち込んで帰宅した。次の日、俺はいつものようにゴルフをしに行く。大きなため息をつきながら打ちっぱなしをしていた。何かありました？俺は工藤さんの言葉にびっくりして顔を上げた。ごめんなさい、驚かせてしまいました。いえ、大丈夫ですよ。俺の方こそぼーっとしてたんで。何かありましたか？落ち込んでるみたいですけど。休日、落ち込んでゴルフの打ちっぱなしをしているところを、俺は工藤さんに話しかけられた。私でよかったら話を聞きますよ。心配してくれる工藤さんに、俺は野木田さんに大切な仕事を奪われたことを話すことにした。実は前に愚痴っていた先輩に大切な仕事を取られてしまったんです。成功目前だったんですよ。俺、この仕事を大切にしていたんです。だからすごくショックで。工藤さんは俺の言葉に、ひどい人ね、と怒ってくれた。俺は工藤さんのおかげで少し元気になっていた。たまには私の悩みを聞いてもらえますか？あ、はい、もちろんです。私ね、仕事中ピリピリしてしまうの。本当は優しくしたいんだけど、うまくいかないんですよね。どうしたらいいんでしょうかね。工藤さんは
俺と話してるとき優しいじゃないですか。そんな工藤さんがピリピリしてるイメージは湧かないですね。俺の言葉に工藤さんは笑ってくれる。優しくしたいんですけどね。難しいですね。工藤さんは十分優しいですよ。俺と工藤さんはお互いの悩みを打ち明け話し合った。気づくと俺は笑顔になり、ストレスも和らいでいた。じゃあ、かき氷食べに行きますか？行きましょう。約束しましたから。俺は工藤さんが行きたがっていたかき氷屋さんで、かき氷を食べて帰宅する。落ち込んでいた気持ちも気づけば晴れていた。楽しかった週末も終わり、俺はまた憂鬱な月曜日が始まる。その日、朝から野木田さんは部長と出かけていく。二人が商談から帰宅してきたのはお昼過ぎで。なぜか俺と上司の長尾さんは部長室に呼ばれていた。部長からの話によると、今日の商談の際、野木田さんが女性を軽視するような発言をして問題になったという。そのことに先方の社長が怒り、うちとの取引の中止を申し出てきたらしい。俺は部長から長尾さんと一緒に今日中に謝りに行ってほしいと頼まれた。俺は長尾さんと共に取引先会社の社長のもとまで謝罪しに行くことになった。その日会いに行くと、受付で社長にアポを取っていただくと、社長は会いたくないと言われてしまう。どうにかならないかと長尾さんと必死でお願いをすると、明日の昼になら会ってもいいと言ってもらうことができた。俺はその答えに安心し、その日は長尾さんと一緒に帰宅した。次の日の昼間、相手側の会社にもう一度行く。受付に社長秘書がやってきて、社長室まで案内してもらう。席に着いて20分ほどした時だった。お待たせしてしまい申し訳ありません。現れた社長を見て俺は驚いていた。怒らせてしまった社長は、なんと打ちっぱなし仲間の工藤さんだった。野木田さんを連れてくるのなら、今回のお話はお断りしようと思っていました。本当に野木田さんを連れてこなかったようですね。はい、今回は長尾と二人で来ました。工藤さんは打ちっぱなしで会う時とは違い、笑みを一つも見せずに厳しい表情をしていた。この度はうちの野木田が大変失礼なことをして申し訳ありませんでした。俺は長尾さんと共に工藤さんに深々と頭を下げる。昨日、野木田さんは私に会うなり、こう言いました。女が会社の社長をしている会社なんかおしまいだな、と。お二人も同じお考えですか？いいえ、私も長尾もそんなことは思っておりません。俺の言葉に工藤さんは何かを考えているようだ。私が資料の中身を確認したとき、野木田さんは答えられずに、しどろもどろになりました。私がそのことを指摘すると、野木田さんは女のくせに偉そうにするな。女が社長をやってる会社なんかと取引しなくてもいいとおっしゃいました。そのことはきちんと聞いていますか？工藤さんはいつもと違ってピリピリとしている。はい、すべて部長である川畑と野木田から聞きました。本当に申し訳ありませんでした。以後、このようなことはないようにさせていただきますので、今回の取引は続けていただきたく思っております。俺と長尾さんは工藤さんに誠意ある態度で謝り続けた。わかりました。今後は細川さんに担当を戻していただけるなら、取引をしても構いません。ありがとうございます。俺と長尾さんの誠意に工藤さんが答えてくれる形で商談はまとまり、事なきを得た。その日、長尾さんと一緒に会社に戻ると、すぐに俺たちは
部長に呼ばれた。部長は俺に、今回のことは本当にありがとう、感謝している。と言った後で、野木田さんのことを話してくる。どうやら昨夜、部長宛に匿名でメールが送られてきたという。そのメールの中に、俺が野木田さんに今までされてきたことが書かれていたという。俺は部長にそのメールを見せられ、ここに書いてある内容は本当か?と聞かれた。はい、間違いありません。すべて本当のことです。部長が見せてくれたメールには、俺が毎日仕事を押し付けられていることや、地道に頑張ってきた仕事を横取りされていることなどが鮮明に書かれていた。今まで黙っていたけれど、今回の件で社内の誰かが部長に伝えてくれたのが分かった。部長は俺の言葉に、分かった。と言うと、すぐに野木田さんを呼び出す。俺が情報を共有できていなかった商談は、まとまり次第、ドイツ支社への5年間の転勤をするという内容が決められていたのだけれど、今回の件も含めたペナルティとして、野木田さんがドイツ支社への転勤を命じられた。細川、てめえ、チクったんだろ。俺は何も言ってませんよ。じゃあ、なんで部長が全部知ってんだよ。それは、俺にもわかりません。野木田さんはイライラしているのか、周囲にいる社員たちにも、お前がチクったのか、と叫び出した。いい加減にしてください。今回の件、うまくいかなかったら、会社は倒産しかねないほどの損害を負ったんですよ。それを反省することが先じゃないですか?俺は初めて野木田さんに歯向かった。野木田さんは、ちっと小さく舌打ちした後で、自分のデスクに戻っていく。そして、荷物をまとめ始めた。野木田さん、向こうに行っても頑張ってください。ざまあ見ろって思ってんだろ?思ってませんよ。俺は、野木田さんのおかげで、仕事が効率よくできるようになりました。だから、2年で独り立ちできたんです。感謝してますよ。相変わらず、細川は、お人よしすぎるよ。野木田さんは、昔のように優しく笑ってくれる。実際、俺が入社して、すぐの頃の野木田さんの営業スキルや、書類をまとめるスピードは、この課で一番だった。それが、俺に何でも押し付けるようになって、野木田さんは何もできなくなってしまった。許せたわけじゃないけれど、野木田さんがいなければ、今の俺がいなかったのは事実だから、感謝はしている。あれから2ヶ月が経った。俺は無事に取引を成功させて、主任に昇格し、取引に失敗した野木田さんは、降格を言い渡され、平社員に戻り、ドイツから帰国後は、俺の部下になるのが決まっていた。細川がいないせいで、全然仕事ができないよ。自分で頑張ったらいいじゃないですか。昔は、できてたんですから。そんな大昔の話するんじゃねえよ。細川が入社してから、何年経ってると思うんだよ。それにな、こっちの言葉も難しいし、環境も違ってたな。はい、はい、わかりますよ、言いたいことは。ああ、忙しいので、また今度。最近は、こうやって野木田さんが、俺に連絡をしてきて、愚痴をこぼすようになった。今まで、俺に押し付けることで、仕事をこなしていたせいか、向こうで部下になったことにより、それができないらしい。さらに、ドイツという慣れない環境のせいで、転勤先でかなり参っているという報告をしてくる。俺は、今まで野木田さんが苦手で嫌いだったけれど、離れていると普通に言いたいことも言い合えて、今の野木田さんは嫌いじゃなくなった。
嫌いじゃなくなると、不思議と今までのことまで許せるようになる。俺は仕事場でのストレスが減り、打ちっぱなしに行く理由もなくなってしまっていた。久しぶりに行くかな。俺は仕事が早めに終わったのと、工藤さんに会いたい気持ちもあり、2ヶ月ぶりに打ちっぱなしに行くことにした。細川さん、元気にしてました？お久しぶりです、工藤さん。元気にしてました。俺を見つけるなり、工藤さんが声をかけてきてくれる。俺は久しぶりに工藤さんと打ちっぱなしで再会した。避けられてるのかと思ってました。全然会わなかったので。まさか、避けてなんかいないですよ。最近麦田さんがドイツに転勤になって、俺も主任になったので、なかなか来れなかっただけです。俺の言葉に工藤さんは安心したように笑う。今まで社長さんと知らずに気安い態度でしたよね。甘いもの食べたり、口まで言ってすみませんでした。やめてください。私が勝手に誘ってたんですから。それに、細川さんがいなければ、怒りに任せて会社の利益になる取引を断っていたところでした。ありがとうございました。それに私、前に話しましたよね。優しくしたいって。俺は、工藤さんから感謝された。優しくなれましたか？はい、少しだけ。工藤さんは、笑いながら俺を見つめてくる。これまでと同じように接してほしいって言ったら、わがままでしょうか。俺は、工藤さんの言葉に手を握りしめる。これまでとは違った方が俺はいいです。工藤さんが好きです。もし、よかったら俺と、付き合ってもらえませんか？俺の言葉に、工藤さんは笑顔でうなずいてくれた。あれから1週間が経った。俺たちは相変わらず打ちっぱなしに行き、甘いものを食べる関係だ。ただ、一つ違うのは。カーキー、昨日メッセージの返事送ってこなかったでしょ。もしかして寝ちゃってた？ごめん。ごめん。疲れてたから。俺たちは連絡を取り合う仲になったってことだ。今までのように会えたらラッキーな関係ではなく、待ち合わせ時間や日にちを決める関係になった。俺はこの日々がたまらなく大好きで、幸せに感じている。俺は俊也。ホテルマンとして働いている。妻の鈴鹿と二人暮らしだが、妊娠6ヶ月であり、お腹の中に娘がいる。生まれてくるのが楽しみだ。ホテルマンはお客様の話をよく聞く必要があるが、もともと人と話すのは好きだ。話をすることで、その人の考えや生き方が見えてくるので面白いと思う。高校では休み時間になるとふらふらと他のクラスに行くのが恒例だった。初対面でも関係なく声をかけていたので、卒業する頃には全校生徒のほとんどが友達になっていた。高校生の時にはスーパーでバイトもやっていた。ある日、お客様から商品の陳列している場所を教えてほしいと言われた。ああ、その商品は当店で扱ってないようです。でも、確かにそれがあれば便利ですよね。店長に相談しますので、少しお待ちいただけますか？俺は店長のところへ行き、お客様から要望のある商品があり、需要がありそうなので仕入れてほしいと直談判した。
店長から一週間後には入荷すると言われたので、お客様に伝えた。要望までしてくれてありがとう。助かるよ。と、とても喜んでもらえた。口コミで噂が広まり、バイト先は要望を聞いてくれる、かゆいところに手が届くスーパーとして業績が上がった。将来接客業をしようと決めたのは、この出来事があったからだ。その中でも、ホテルマンになろうと思ったのは、映画の影響だ。俺は映画が好きで、月に一度は映画館に行っていたのだが、高校3年生の時、当時付き合っていた彼女と海外映画を鑑賞しに行った。ホテルマンが主人公で、客からのクレームを紳士的かつスマートに解決するというものだった。俺の天職はこれだと思った。俺は正直あまり学業が得意ではなかったので、大学へは進学せずに、ホテルへの就職を選んだ。就職を機に付き合っていた彼女と別れてしまったのだが、それ以来、俺には出会いがなかった。職場内に女性がいるだろう？と思うかもしれないが、関係がこじれてしまった場合、部署の移動などもない職業で、同じ職場というのは非常にやりづらい。同級生との飲み会でそんな話をしたら、よし、俺に任せろ、と言って合コンをセッティングしてくれた。相手は女子大生だった。そして、俺の向かい側に座ったのが鈴鹿だった。よろしくお願いします。鈴鹿は、ショートカットの髪をピンクに染めて、濃いめのメイクとギャルっぽい服装をしていた。俺は黒髪ロングの清楚な女性が理想だったので、まさに真逆だった。鈴鹿さん、すごい髪の色してますね。ああ、これですか？地毛なんです。地毛？嘘に決まってるでしょ？俊也さん面白いね。鈴鹿にもて遊ばれているようで、最初の印象は最悪だった。俊也さんはどんな仕事してるの？俺はホテルマンだよ。受付したり、クレーム対応したり。へえ、かっこいいね。私よく旅行行くんだけど、ホテルの人って、朝から晩までピシッとしててすごいよね。まあね。少し昔の映画だけど流行ったよね。海外のでかっこいいホテルマンが出てくるやつ。何回も見たな。俺は前のめりに乗り出した。そう、あの良さわかる？俺もあの映画が好きでホテルマンになったんだ。周りのみんなが驚いて場が静まり返った。俺はやってしまったと思いつつ席に座り直した。鈴鹿もキョトンとしていたが次第に腹を抱えて笑い出した。俊也さんって本当に面白い人だね。そんな感じで意外と鈴鹿とは気が合い、そのまま成り行きで遊ぶようになった。合コンの参加者全員と友達になったのだが、鈴鹿の友達からは、あんまり言いたくないけど、鈴鹿はやめといた方がいいよ。あの子、やりまんだから、と言われた。それは鈴鹿に失礼だし、言いたくないなら言わなければいいのにと思い、忘れることにした。鈴鹿とは、友達の延長で使い始め、その惰性で夫婦になった。ホテルにもいろいろな形態があるが、俺が勤めているのは中流階級をターゲットにしたリゾートホテルだ。
リーズナブルな価格で、それに見合ったサービスを提供する。だが、勤め先のホテル以外にも、関係施設があり、ビジネスホテルや高級ホテルも含まれている。そして、年に一度、隣の県にある高級ホテルを会場として、研修が行われている。その研修に、今年は俺が参加することになった。すごいじゃん。それって、俊也が高く評価されて選ばれたってことでしょ？まあ、エリートが必ず通る道ではあるね。でも、断ろうか迷ってて。え？どうして？鈴鹿とお腹の赤ちゃんのことが心配だよ。一週間だよ。何かあっても駆けつけるのに時間がかかるし。鈴鹿はお腹に手を当てて笑った。心配しすぎだって。最近は調子いいし、研修行ってきなよ。そう？鈴鹿がそう言ってくれるなら、研修に参加するよ。うん、それがいいよ。あ、お土産よろしくね。そして、研修当日、上機嫌な鈴鹿に見送られながら、俺は出発した。俺は、運転免許も、車も持っていなかったので、会場までは、電車、バス、タクシーを乗り継いで行った。初日は午後からで、ホテルとは何かとか、ホテルの歴史といった内容の座学が行われた。正直、眠くなったが、なんとかその日の研修を乗り切った。夜には鈴鹿に電話した。もしもし鈴鹿？調子はどう？心配性だな。大丈夫だって。それならよかったよ。一応、研修中は毎晩連絡するよ。わかった。研修頑張ってね。それじゃ。鈴鹿との通話はあっさり終わった。まあ、そういうところが鈴鹿らしくもある。俺は少し安心して、次の日の予習をした。その後も順調に研修は進んだが、3日目の鈴鹿との会話で、違和感を感じた。ん？今チャイムが聞こえた？え、そう？電話越しに聞こえたんだけど、うちのチャイムじゃないような。テレビの音かも。ドラマ見てたから。じゃあ、その音かな。言葉ではそう言ったが、心のどこかで芽生えた。鈴鹿への疑いを押し込めることはできなかった。じゃあ、そろそろ切るね。あ、鈴鹿。そういえば、コロナにかかってるかどうかの検査、郵送でできるんだって。妊娠してるんだし、やった方がいいよ。私は大丈夫だよ。そういうのが良くないんだって。病院で採血してもらって、今から言う送り先に送って。うん、わかったよ。そこまで言うならやっておく。俺は郵送先の住所を伝えた。何事もないとは思うが、念のためだ。翌日、鈴鹿に電話したが、応答がなかった。何かあったのかもしれない。そう思い、母さんに電話した。あ、もしもし母さん？うん、俺は元気。実は、俺出張中なんだけど、お願いがあって。鈴鹿が元気に暮らしているか、見に行ってほしいんだ。母さんは、快諾してくれた。一時間後、母さんから電話がかかってきた。鈴鹿さん、家にいないよ。
と言われ、俺は動揺を隠せなかった。鈴鹿からの連絡は翌朝になっても来なかった。俺は鈴鹿が通っている産婦人科に電話した。昨日は検診の日なので何事もなければ受診しているはずだ。受付の人が、鈴鹿さんは検診日を変更しましたよ。旅行に行くとかで、と言った。もちろん、俺は何も知らされていなかった。詳しく話を聞くと、受付の人が聞いた旅行期間は、俺の研修期間と全く同じだった。鈴鹿は浮かれながら観光地の名前を口にしていたらしく、俺がいるホテルから近い場所にあった。高級なホテルに泊まるから楽しみですって言ってましたよ、と受付の人を教えてくれた。俺は鈴鹿との電話で聞こえてきたチャイムの音を思い出した。まさかと思い、自分の部屋に備え付けのチャイムを押してみた。電話越しに聞こえた音と全く同じだった。疑念は確信に変わった。鈴鹿はこのホテルにいる。俺はすぐにフロントに行った。すみません。宿泊客の情報をどうまとめているか見たいので、リストを見せてもらえますか？フロントの人は快諾してくれた。リストの中に鈴鹿の名前があった。そして、同室にもう一人、知らない男の名前があった。俺は怒りに震えた。俺が研修を頑張っている間、鈴鹿は不倫をしていたのだ。しかも、妊娠6ヶ月の体でだ。妊娠中の性行為は、早産などのリスクがある。鈴鹿は子供の命より、自分の欲を選んだのだ。夜になって、再び鈴鹿に電話すると、今度は繋がった。俺は怒りを押し殺した。昨日電話かけても出なかったみたいだけど、どうかしたの？ああ、ちょっと体調悪くて寝てたんだ。大丈夫？病院連れて行こうか？ううん、もう落ち着いたから平気。そう。それならいいんだけど。じゃあ、忙しいから切るね。俺の返答を待たずに、一方的に通話が切れた。忙しいだって？真男との不貞行為で忙しいというのか。それなら、俺にも考えがある。俺は、鈴鹿たちがチェックアウトするまでの期間で不倫している証拠をまとめた。具体的には、鈴鹿と真男が部屋に入っていく様子などをスマートフォンで撮影したり、いつから不倫しているのか、知人の証言集めをした。そして、チェックアウト当日、俺は研修の一環としてフロント業務をやっていた。真男と鈴鹿はロビーにやってきた。楽しかったし、お料理もすごかったね。コウキ、また連れてきてね。鈴鹿は、コウキと呼んだ真男の腕に抱きついており、コウキも浮かれた様子だった。コウキが、チェックアウトをお願いします、と言いながら部屋の鍵を差し出した。かしこまりました。少々お待ちください。俺は、にこやかに言った。鈴鹿が、
俺の存在に気づいたようで、明らかに動揺していた。俊也、どうしてここに？どうしたの？私の旦那。え？後期も事態に気づき、目を泳がせていた。チェックアウトの手続きを終えましたら、話がありますので、隣の応接室に来てください。俺は表情を崩さずに言った。そうして、俺は応接室に二人を入れると、内鍵をかけた。二人とも、うつむいたまま無言だった。周りくどいことは嫌いだろうから、担当直人に聞く。前から不倫をしていたな。ええ。そうだけど、それがどうかした？鈴鹿は開き直ったようで、あっさりと認めた。昔の鈴鹿の友達からの忠告が脳裏をよぎった。鈴鹿はきっと大学生の時から男関係が派手な軽い女だったのだろう。お前とは離婚する。もう鈴鹿に対して妻という認識はなかった。あんたは自分の子供見捨てて離婚するって言うの？俺は用意していた資料を取り出し、二人の前に突き出した。その子、俺の子じゃないよ。俺が見せたのは、胎児の DNA 鑑定書だ。母親の血液と、父親の毛髪などがあれば、出生前でも鑑定できる。先日、鈴鹿に、コロナの検査と称して、採血させたのは、このためだった。俺との DNA の型は一致しなかった。そして俺は、コウキさん。あんたの部屋から採取した髪の毛も鑑定に回した。ピタリと一致したよ。もう一枚の鑑定書を見せると、二人は、顔面蒼白になった。俺の子だなんて聞いてない。子供の面倒は旦那に任せて。俺たちは関係を続けようって話だったはずだ。俺はもっと遊んでいたいんだ。子供なんて聞いてないぞ。コウキはそう言い残して部屋から出て行った。鈴鹿はうつむいたまま微動だにしなかった。お前とは離婚だ。俺はもう一度言った。鈴鹿は顔を上げ、立ち上がった。私が悪かった。ねえ、やり直そうよ。鈴鹿は、俺の方に、ふらふらと歩いてきた。お前のことを信じたかった。でももう無理だ。子育ても、俺に任せるつもりだったなんて。子供を何だと思ってるんだ。離婚については、弁護士に相談する。慰謝料もたっぷり請求するからな。鈴鹿はその場に泣き崩れた。後日、離婚は成立し、俺は鈴鹿と後期に慰謝料を請求した。胎児について、俺と血縁関係にないことは分かったが、俺が育てようと思った。子育てを俺に押し付けようとしていた奴らだ。放っておけば虐待にもつながりかねない。それはかわいそうだ。俺も同じような境遇だったからわかる。俺の血のつながった両親は俺を捨てた。ギャンブルで借金を作り、俺を育てられなくなったらしい。
最低な両親だ。俺は物心ついた頃には施設にいた。今の父さんと母さんは里親だ。施設での生活は不自由なかったが、いつも心にぽっかりと穴が開いていた。父さんと母さんは俺を迎えに来て、その穴を埋めてくれた。俺がこうして生きていられるのは、父さんと母さんのおかげだ。感謝してもしきれない。今度は、生まれてくる子供を、俺が助ける番だ。鈴鹿は、予定日の数日前に無事出産した。俊也、ごめんなさい。そして、この子を引き受けてくれてありがとう。本当にいいのか？時々会いに来るくらいなら構わないぞ。鈴鹿は首を横に振った。私はひどい母親だもの。きっと会わない方がこの子にとってもいいと思う。可能なら再婚相手を見つけて母親になってもらって。わかった。慰謝料は退院したら働いて少しずつ返す。ああ、少しずつで構わないから、体を壊さないようにな。鈴鹿を笑った。あなたともっとちゃんと向き合えばよかった。私って本当にバカな女。俺は何も答えず、鈴鹿が去るのを見送った。その後、俺は実家に戻り、父さん、母さん、娘と四人で暮らすようになった。再婚相手はまだ見つけていないが、娘が歩き出す頃には見つかればいいなと思っている。やっぱり、そうだったんだ。自宅のリビングに仕掛けた監視カメラには、バッチリ夫と一人の女性が映っていた。それに夫は20年前、事故に遭った影響で半身不随となり歩けないはずだった。なのにカメラに映る夫は、車椅子から立ち上がり、普通に歩いているではないか。それに、驚くことにその女は、私の家の合鍵を持っており、あたかも自分の家のように私の家に上がり込んでいる。きっと何度も私が不在の時を狙って来ていたのだろう。本当にバレてない？バレたら私の立場がやばいんだから。バレるわけないだろ。あいつはバカなんだよ。ちっとも疑ってもないし、信じきってるんだ。だよね。本当にバカだよね。あなたの奥さん。真面目すぎるんじゃない？だって私たちの関係もう20年だよ。間抜けすぎてさすがに同情するわ。あいつのことなんてどうでもいいじゃん。ほら、こっちおいで。そう言い、夫とその女は密着しイチャイチャし始めた。お互いに見つめ合い、その後のことは誰もが想像する通り。真っ昼間から熱々な様子の二人。右半身が麻痺し、歩くこともできないはずの夫は、カメラの中では男女の行為も普通にできるようだ。これ以上は見ていられないとカメラを止める。気持ち悪くて吐き気がする。何より女の顔を見たとき、言葉にできないほどの怒りがふつふつとこみ上げてきた。この女は私がよく知る人物だ。二人で私のことを、20年もの間、裏切り続けていたなんて。私の名前は太田由美、現在53歳だ。夫の太田信也は同い年だ。友達の紹介で知り合った私たちはいつの間にか交際が始まり、
23歳の頃、若くして結婚した。結婚のきっかけは子供を授かったからだ。授かり婚だったが、今年で無事結婚30周年を迎える。私たちの間には30歳になる息子の龍がいる。ごく平凡だが幸せに暮らしていた私たち家族。しかし、実は20年前、ある事件に巻き込まれていた。それは、当時33歳だった夫が、通勤途中に車同士の接触事故に遭ってしまったことだ。私はその日、いつも通り仕事をしていた。すると、親友の翔子から着信があった。もしもし、ユミ?たまたま出勤中にユミの旦那が事故に遭うところに遭遇したの。私の病院が近くにあるからすぐに搬送するわ。急いで病院に来て。かなり慌てている様子で息を切らしていた。翔子は高校の同級生で仲のいい3人グループの一人。私と翔子とさやかは同じバドミントン部でとても仲が良かった。高校を卒業した後も頻繁に3人で集まり一緒に遊ぶことが多い。さやかは化粧品メーカーの社長、翔子は女医だ。二人ともかなり成功し自立している女性だ。翔子の父は病院を経営していた。そんな父より病院を継ぐことになった翔子は若くして院長となった。親のおかげで院長になったのもあるが、頭が良く腕も良かった翔子。そんな女医である親友からの突然の報告に、私はあまりにもショックで言葉を失ってしまう。そんな、どうか無事でいて。そう願いながら急いで病院へ駆けつけた。病院に到着し、翔子に話を聞くと、診断結果は頭を強く打ってしまったことにより、右手右足が動かなくなり、いわゆる半身不随となってしまったとのこと。当時、息子はまだ10歳だった。まだ、龍も小さくて、大変な時期なのに、ごめん。目を覚ました夫は、真っ先に私に謝罪をした。自分自身の今後の方が不安なはずなのに、自分のことよりも、私と息子のことを悔やんでいたようだった。私たちなら大丈夫。あなたは、リハビリを頑張って。こっちのこと。気にしなくていいの。私もこれからの生活に不安を感じていたが、夫に心配かけないように不安を押し殺すしかなかった。夫はもともと運送業の仕事をしていたが、運転することも荷物を持つことも歩くこともできなくなったため退職するしかなくなった。私はフルタイムで出勤した。幸い私の仕事は企業のシステムやウェブサービスを開発するシステムを作るシステムエンジニアだったということもあり、お給料は一般の女性よりも高い方だった。不安をかき消すためにも大黒柱として死に物狂いで働いた。今日は久々に仲良し三人組である翔子とさやかとの飲み会。ユミ、翔子から聞いたよ。旦那さん、事故にあったんだってね。そうなの。右手も右足も使えなくて、今は車椅子生活だわ。そうなんだ。大変だったね。ユミ、最近顔色も悪いし、あまり無理しちゃダメよ。ユミは頑張りすぎなの。ほんと、昔から変わらないんだから。そうよ。無理だけは禁物。それに、病院には私がいるし、旦那さんのことは任せなさい。ユミも少しは休みなよ。二人とも本当にありがとう。あ、そうだ。そういえば一人でのワンオペは大変でしょ?私がヘルパーさんを紹介するわ。そう言い、翌週にはヘルパーさんが来てくれるように段取りをしてくれた。さすが院長だ。仕事が早い。親友二人の言葉に助けられ、ヘルパーさんが来てくれるようになったこともあり、私自身、少し気持ちに余裕もできるようになった。それから2年、夫は変わらず翔子の病院でリハビリに懸命に励んでいるようだったが、なかなか簡単に治るわけでもない。しかし、昔の知り合いから
障害者でも働ける在宅ワークの仕事を紹介してもらった夫は、4、5時間程度で週2回ほど、無理のない範囲で仕事をするようになった。私も負けじと働きに働いた。仕事から帰ると、急いでご飯の準備をし、洗濯を回し掃除をした。一方、龍は幼い頃からラグビーが大好きだったこともあり、中学受験のタイミングで、俺、ラグビーが強い学校に行きたいんだ。そう言い、目を輝かせていた、若干12歳の息子のために、夫がラグビーで有名な6年生の学校をネットで探してきた。そこでは、中学と高校の両方が寮生活となる。私は、まだ12歳の龍と離れ離れで暮らすことに不安があったのだが、龍なら大丈夫だよ。それに、息子がその学校に入学したいって言ってるんだ。俺たちが応援しないでどうするんだよ。そう夫に言われた。いつも感情を表に出さない冷静な夫なのに、この時だけはいつになく強い口調だった。本当はこんなにも息子のことを考えてくれていたんだな、と感心したほどだ。そうよね。あの子なら大丈夫よね。わかったわ。私も応援する。こうして私たち夫婦と息子は別々に暮らすことになった。息子が家からいなくなり寂しかったが、ヘルパーさんもいるし、時間を気にせず遅くまで働いた。おかげで45歳になる頃には部長にまで昇進していた私。それから月日も流れ今に至る。53歳となった私と夫。30歳になった息子はというと、高校卒業した後も一人暮らしをするといい、家には帰ってこず昨年結婚をした。一緒に暮らせる時間は少なかったが、心の優しい子に育ってくれた龍は、お盆やお正月になると必ず実家に奥さんと一緒に顔を見せに来てくれる。24歳での結婚に出産、33歳で夫が半身不随となり、看病する日々。いろんなことがあったが、夫と二人、懸命に駆け抜けてきた。そんな私も、あと数年で定年の年だ。まだまだ頑張ろうと思っていた矢先、衝撃的な事実を知ることになる。それは、いつも通り、翔子とさやかと休日にランチをしていた時のこと。なぜか、いつも笑顔のさやかの表情は暗く、私と翔子の話も上の空のようだった。さやか？どうしたの？なんか、今日のさやかはいつもより元気ないね。なんかあった？さやかは私たちの問いかけにはっと意識を取り戻し、すぐに笑顔を作った。ごめん。なんでもないの。そう？ならいいけど。そう言い、また、いつも通りに、他愛もない話で盛り上がる私たち。楽しい時間も終わり、解散すると、さやかから電話が鳴る。ねえ、ユミ、ちょっと話したいことがあるんだけど。え？何？まだ話したりないの？翔子も連れ戻そうか？翔子はダメ。急に声を荒げるさやかに戸惑う私。どうしたの？今日、なんだかおかしいわよ。とりあえず、一回二人で会おう。そう言い、さっき食事をしていたお店で落ち合うことにした。さやかと再会すると、弱り切った表情をしている。話って？ユミに話すべきか迷ったの。あなたを傷つけたくなくて。でも、知ってしまった以上、あなたには話すべきだと思ったの。実は、さやかは重い口を開き話し始めた。ユミの旦那さんが女の人と一緒に腕を組んでるのを見たの。ユミの旦那さん、不倫してると思う。不倫？その言葉だけが私の中で膨張していくのがわかる。え？不倫？うん。私最近腰痛がひどくて翔子の病院に通ってたの。そしたらあなたの旦那さんを見つけた。声をかけようと思ったんだけど、ちょっとした違和感があって。
違和感？ユミの旦那、半身不随で歩けないはずよね。でも、私が見た旦那さんは、歩いていた。え？嘘？そんなはずないわ。だって診断書ももらったわよ。そうなんだけど、私もよくわからなくなって。実は最近、この病院に移動してきた医者がいて、その人が何やらあなたの旦那さんのことで私にいろいろ聞いてきたから、何か知ってるかも。待って、全然意味がわからない。夫は不倫もしていて歩くこともできるの？それで同じ病院の医者が何か嗅ぎ回ってる？もう何がなんだか。突然こんなこと言われても困るよね。とりあえずその医者に聞いてみて。連絡先聞いておいたから、その人からユミに声をかけるように伝えておく。わかったわ。あまりのショッキングな話に声が震える。ユミ、ごめんね。何かわかったら連絡して。話を聞くくらいしかできないけど、いつでも相談に乗る。さやかは何も悪くないわ。教えてくれてありがとう。また連絡する。そう言い、さやかとは別れた。今日はランチの後に、ちょうど夫の検査で病院に行く予定だった。ぼーっとしながら夫を迎えに行き、病院に向かう。そして夫の検査中。待合室で待っていると、一人の医者に呼び出された。先ほどさやかが言っていた、移動してきたばかりの中野という人物だ。さやかさんから、あなたが大田さんの奥さんと聞いてお声かけしました。担当直入に言います。すぐに警察に行ってください。ええ？警察？思いがけない発言に一瞬戸惑う。はい。実はあなたの旦那さんは、うちの病院の院長と不倫をしています。それに、あなたの旦那さんの半身不随は、虚偽の診断結果です。淡々と話す医者に、頭が追いつかない。この人は一体何を言っているんだ。夫が翔子と不倫？虚偽の診断結果？どういうことですか？私はつい1ヶ月前にこちらの病院に配属されました。すると、なぜか院長室にやたらと一人の車椅子の男性が入っていくんです。それが太田さん、あなたの旦那さんです。普通、患者は院長室に一人で入らない。おかしいなと思い、同僚に聞いたところ、院長とその旦那は不倫をしていて、実はあの患者は半身不随の人のふりをしているのでは、という噂があったんです。そんな、バカな。気になって、院長にあなたの旦那の診断結果を見せるように言いましたが、開示してくれず、病院内のどこにもデータはありませんでした。そして、私が院長におかしいと抗議した次の日、私は別の病院への転勤を言い渡されました。院長は絶対に隠蔽しています。なんてことを。信じられない。翔子は院長という立場を使って虚偽の診断結果を出していた。しかも、それが病院内でバレそうになると、すぐに他の病院へ移動させていたらしい。なんて卑劣な。これは犯罪です。言い逃れされないためにも証拠を集めて警察に行くべきです。中野さんの証言もあり、気になった私はすぐさま証拠集めを実行した。ひとまずリビングに監視カメラをつける。その日は仕事で遅くなると夫に告げ、いつも通り家を出た。そして近くのファミレスで遠隔でつなげておいた監視カメラの映像をスマホで見る。すると、一人で歩けないはずの夫が車椅子から立ち上がり、普通に歩いているではないか。やっぱり嘘だったんだ。今までの私の20年間の看病生活は何だったのか、一気に虚しくなる。そして、しばらくすると、玄関から誰かが入ってきた。しかも、あろうことか合鍵を持っているようだ。もちろん、合鍵で家に入ってきたのは翔子だ。私がいない間に、自分の家かのように上がり込む翔子。一体いつから？本当にユミにバレてないの？バレたら、
私の立場もやばいんだからね。バレるわけないだろ。あいつはバカなんだよ。ちっとも疑ってもないし、信じきってるんだ。ああ、弓っぽいわ。本当にバカだよね。真面目すぎるから疑うってことを知らないんじゃない？だって私たちの関係もう20年だよ。間抜けすぎてさすがに同情するわ。クスクスと私をバカにし笑い合う二人。あいつのことなんてどうでもいいじゃん。ほら、こっちおいで。そう言い、夫とその女は密着しイチャイチャし始めた。お互いに見つめ合い、その後は誰もが想像する通りだ。右半身が麻痺し、半身不随であるはずの夫は、私の親友と男女の行為も普通にできるようだ。私なんて20年もの間、一度も夫としたことはなかったのに、できないと思っていたのに。これ以上は見ることはできないとスマホを消し頭を抱える。気持ち悪くてヘドが出る。人の家で、あろうことか、親友と夫が不倫している。それに、夫と親友は20年もの間、半身不随だと私を騙していたのだから。絶対に許さない。何が何でも、こいつらを地獄に落としてやる。私は、さらに証拠を集めるべく、今まで家に来ていたヘルパーさんの家を訪れた。なんで私がここに来たか、わかりますよね。すると、ヘルパーさんは、すぐさま私に土下座をした。本当に申し訳ございませんでした。院長から脅されていて、仕方なく。本当にごめんなさい。涙ながらに謝罪するヘルパーは、かなり自分を追い詰めているようだった。事情を聞くと、翔子から、首にされたくなければ、私の言うことを聞けと脅されていたらしい。そのヘルパーはシングルマザーで職がなくなれば生活ができない。翔子に言われるがまま、毎日ご飯や洗濯、掃除といった身の回りの家事だけをしたそうだ。家事が終わると、翔子が家にやってきて夫と親しげに話し始めるそう。そのまま翔子から、ああ、そこの家政婦？もういい、帰れ。そう言われ退勤。いつも家政婦と呼ばれ、帰れと言われたら帰るという奴隷のような感じだったらしい。ヘルパーのことを家政婦として自分に都合よく使っていたんだろう。家に帰り、私はすぐさま翔子を家に呼んだ。突然の呼び出しに不倫がバレたのだとすぐに悟ったのだろう。おとなしく家にやってきた翔子。それから、証拠映像を夫と翔子に見せる。いつの間にこんなものを撮っていたんだ？夫と翔子は驚愕し、呆然と立ち尽くしていた。長年私を騙してきて、さぞ楽しかったでしょ？違うの。これはあの事故の日、たまたま深夜さんと食事に行っていたの。そしたら、あの事故にあって、私のせいかもって怖くなって、せめてもの償いにって、私が深夜さんを懸命に見ようと思っていたの。でも、一緒にいる時間が増えると、いつの間にか、そういう中に。はあ？あの日も一緒にいたのか、この二人は。不倫最中に事故に遭うなんて、天罰が下っただけだろう。あなたは、償うために、人の旦那と寝るわけ？相当な尻がる女ね。本当に、最初は、ちょっとご飯に行っただけで。はいはい。言い訳はいいの。このビッチが。それより深夜、あなた、半身不随だったんじゃないの？鬼の形相で夫を睨みつける。本当に半身不随だったんだよ。なあ。そう言い、翔子に助けを求める夫。事故に遭った時は、本当に右半身が麻痺していた。でも、しばらくして治ってきて。翔子の話によると、あの事故の日、二人は初めてのデート中だった。夫は以前から翔子を美人と言っていたので、どうせ夫から誘ったのだろう。すると、事故に遭い、病院へ搬送。その時は本当に右半身が麻痺しており、動かなかったのだとか。しかし、
リハビリを続けるうちに回復し、通常通り生活ができるようになったが、長い間仕事を休んだ夫は職場に復帰するのが嫌になった。その間に私が出世し、稼げるようになったので、もう働かなくても生きていけると思い、半身不随のふりを続けたそう。それに、息子は寮暮らしで家にいないし、私も帰りが遅いため、夫が半身不随のふりをする時間は短くて済んだので騙せると思ったのだとか。もしかして、あの時龍に学校を強く勧めていたのもこのため？それもあるが、本当にいい学校だと思ったんだよ。悪かった。最低だ。自分が楽するために子供の進路まで都合よく利用するなんて。本当に最低ね。今までの私の20年間は何だったのよ。烈火のごとく怒り狂う私。悪かった。すまない。ごめん。謝るから。だからお願い。病院の誰にも言わないで。翔子はあろうことか、まだ自分の心配をしているようだ。心底くずすぎて呆れる。病院？病院の人たちには言わないわ。警察に行くもの。警察？嘘でしょ？やめてよ。ごめん。この通り。お願い。許して。大慌てで土下座をする翔子。夫も黙り込み、一緒に土下座をしてきた。ほんとクズ同士、すごくお似合いだ。私はそんな二人を無視して、その足で警察署に向かった。ヘルパーからの証言と医者の証言、さっきの翔子と夫の証言をすべて録音していた。監視カメラの映像と録音データを持って、あの時の医者と一緒に警察署へ向かった。警察は私たちの話を聞き、かなり驚いていたが、すぐさま調査がされることになった。その後、翔子の病院は徹底的に調べ上げられ、翔子は虚偽の診断結果を出していたことと、ヘルパーや他の医療スタッフへの恐喝罪などで逮捕された。私と夫は即離婚。翔子と夫が関係を深めていたあの家は気持ち悪くて売り払った。幸い、私たちの家は駅からも近く、利便性が良かったためすぐに売れた。夫はというと、逮捕こそされなかったものの、20年もの間、半身不随と嘘をつき、週2回の在宅ワークしかしておらず、ろくに働いてこなかったため、お金がなかった。再就職するにももう53歳。そう簡単に就職先は見つからないだろう。しかし、私にはそんなことどうでもいい。翔子と元夫には、慰謝料をたっぷりと請求してやった。死に物狂いで働いて払ってもらおう。それから1ヶ月が経ち、やっとさやかに連絡を入れる。さやか、ずっと連絡できなくてごめん。いろいろあって。でも、全部終わったわ。あの時教えてくれてありがとう。そう言い、今までのことをすべて話した。そっか。大変だったね。よく頑張った。ユミ、お疲れ様。これからは自分の人生のために生きよう。さやかの言葉に涙が止まらなくなる。それから私は退職をした。定年まであと少しだったが、貯金もあったし、在宅でも働ける職種だ。フリーランスになり、自分の時間を大切にしようと決めた。そして、独身だったさやかと私は二人でルームシェアするようになった。53歳のおばさん二人だが、昔の思い出話や最近の恋愛事情、毎日話が尽きることはなく、楽しい日々を過ごしている。実は私は、あの事件以来、私に忠告してくれた医者の中野さんといい感じなのだ。女子会の話題は、医者の中野さんの話で持ちきり。すぐに付き合いたいとかはないが、ちょっとくらいキュンキュンしても罰は当たらないだろう。結婚してから10年、毎年
年末年始には義実家に顔を出し、義家族と一緒に年越しをしてきた。今年もまたその日が近づいてきた。私は毎年非常に苦痛な年末年始を迎えている。そうなんです。姑問題がすごくて本当に気が重くなるばかりなんです。クリスマスが近づいてくると気がめいってくるばかりで、なんとかならないのかと毎年頭を悩ませてます。私はリエ。夫とは社内恋愛で結婚し10年が経つ。結婚の挨拶に行った時から色々と口うるさい義母でしたが、まさかこんな状況になるとは思ってませんでした。あの時は私も恋は盲目と言わんがばかりに義樹に夢中でしたから、もっと冷静になるべきだったのかもしれません。今でも覚えています。奮発して有名どころのどら焼きを手土産に持って行きましたが、義母からの開口一番が、気を使わなくてよかったのに、これじゃまるで年寄り扱いね。どら焼きだなんて失礼しちゃうわ。私はまさかの義母の言葉に慌ててしまい、すみません、と返すしかなかったのです。手土産一つであなたの中身がよくわかるわ。これじゃ、ヨシキとうまくやっていけるのかしら。そう言われながら結婚して3年が経ち、やっと子供ができ出産したのです。しかし、女の子の誕生に義母はがっかりしていたどころか、女の子なんか産んで使えない嫁だと騒いでいたのです。私は初めての出産で、義母からの言葉がかなり答えました。そして、その頃から姑との問題が大きくなるばかりでした。リエさん、あなたなぜ後取りになる男の子を産まなかったの？女の子なんかいらないから男の子を産んでちょうだい。それができなかったら嫁として失格だから。ああ、もっと若い嫁もらっておけばよかったわ。年上女房なんて最悪なだけよね。義母は人の気持ちなんか考えもせずにそう言って罵倒してくるだけでした。もちろん義樹には相談しましたが、かばってくれる気も全くありません。いちいち真に受けるな、なんて言っちゃってひどいもんです。その度に私は義兄の奥さんの優子さんへ相談していました。ヨシキと付き合っている頃からよくしてもらっていて、私は一人っ子だったので、実の姉ができたかのように慕っていました。そして義母は、毎日のように電話をしてきて、子供はまだか、と催促してきます。私は、娘のことをいらない子供と言われているような気がして許せませんでした。そして義母は、この頃から生活がきついから、ヨシキに内緒で仕送りしてほしいというようになってきました。私は義母が困っているのを知らんぷりできませんでした。そして娘を出産し、2年が過ぎた時、2人目を授かったのです。私はこれで男の子だったら文句を言われなくなると思い、性別がわかるまでハラハラでした。しかし、検診に行った時、主治医の先生から女の子だと言われ、私は言葉を失いました。そして、また義母からの電話攻撃が始まったのです。リエさん、子供の性別まだわからないの？すみません、まだわからないんです。今時の病院なんだからわからないわけないでしょ？わかったらすぐにお知らせしますから。悪いけど、女の子なんていらないから。私はとても気分が悪く、気がつけばイライラしながら義姉に愚痴をこぼしていました。そして性別を伝えないまま私は出産したのです。おめでとうございます。女の子ですよ。と言われた時は義母の鬼のような顔が浮かんできて私は笑うしかなかったのです。そして義母は病院に一度も顔を出すことはありませんでした。しかし、
私には好都合です。車で20分の距離に母が住んでいて、出産のために上の子を預けていました。母は娘を連れて病院へ来てくれて、家族が増えたことを喜び、文句を言う人が誰もいないのですから。私は母と上の子と一ヶ月だけ里帰りで実家へ帰ったのです。実家の母とゆっくり過ごした一ヶ月は、懐かしさとほっとした気持ちで穏やかに過ごすことができたのです。そして下の子の一ヶ月検診が終わり、自宅へ戻りましたが、義母からは全く連絡がなかったのです。そして数ヶ月が経ち、いよいよ恒例の年末年始がやってきます。私はまた気が重い毎日を過ごしていました。しかし、避けては通れないし、孫の顔を見たら機嫌が治るかと思い、今度は有名なケーキを買って持っていくことにしました。そして、当日を迎え、私はヨシキの運転で毎年恒例のお寿司屋さんへ向かったのです。私は何を言われるかと思うとハラハラドキドキしていました。予約の個室に入ると義両親が来ていました。遅いと文句を言われ機嫌の悪い義母でしたが、すぐに義兄夫婦が到着し、賑やかに食事会が始まったのです。もちろん下の子の話になり盛り上がっていたのですが、義母の顔がこわばっているのに気がつきました。これはまずいと思い、話をそらしたその時です。男の子も産めないろくでなしが、嫁失格だ。あんたなんか家族じゃない。義母は突然にしてひどいことを言い出した。そして義母は目の前にあったお茶をわざとひっくり返してきたのだ。あら失礼。顔面やけどになれば女の子だってことがわからなくなるのに。私は一瞬にして怒りがこみ上げてきた。男の子を産めなかった私を嫌う義母。そして義家族との食事会で義母がとんだハズレ女ねと言った瞬間、義父のいた方からいきなり皿が飛んでいった。何するのよ。私は驚くばかりだった。いつも温厚な義父が皿を投げつけるなんて考えられない行動だ。この時ばかりは義父と義母の立場が逆転したようで、私的には気持ちが良かったのですが、今度は義父が怒鳴ったのです。いい加減にしろ。何の権利があってお前はそんなことを言ってるんだ。生まれてきた子供には何の罪もない。とんだハズレ女はどっちだ？お前だろう。何言ってるのよ。ふざけたこと言わないでください。男の子も産めない嫁なんてゴミみたいなものでしょ？嫁失格なのにずうずうしいのよ。男の子しか産めなかったお前は何なんだ？俺は女の子が欲しかった。でもな、生まれてきた子供に罪はない。子供には変わりないんだから。変わりないわけないでしょ？男の子、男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 の子にしか価値がないんだから。クズ嫁、クズ孫、どうしようもない。ほら、自分でも認めているから何も言えないんだよ。私はぐっとこらえていた。しかし、限界に近づき、音を立てて崩壊するその瞬間。あんたね、いい加減にせえや。リエちゃんが二人も出産してて何が不服だって言うんだよ。あんたの子供ではない。子育てに協力するわけでもなく、自分の感情で男を産めたと？そんなに男が欲しけりゃ自分で産んだらどうなんだ。もちろん、そんなババアには無理な話だけどな。ちょっと、いい加減にしなさいよ。あんたが今までしてきたこと、いびりどころじゃないだろ。高級どら焼きもらって年寄り扱いするなだと？あんなどら焼き食べたくても高くて買えないくせに。子供はいつできる？女の子はいらない。嫁として使えない。私のために親孝行して仕送りしろ。
仕事して稼いでこい。はぁ、あ、調子に乗ってんじゃねえよ、アホズラババアが。すると、義兄が拍手した。そしてそれに次いでヨシキも拍手し始めたのだ。ん？どういうこと？私は何が何だかわからなかった。俺、男だから全く関与してなかったけど、驚いたな。実の母親が嫁いびり専門家だったとは。は？何言ってるの？意味がわからないわよ。誰が嫁いびりなのよ。あんただよ。そんなことするのあんたしかいないだろう。俺、危なく愛する嫁から捨てられるとこだったよ。は？男は鈍感でダメだよな、兄さん。まったくだよ。それに比べて、女の勘は恐ろしいくらい当たるってことだ。浮気なんかできないよな。ちょっと何よ。冗談に決まってるだろ。ゆう子、あとは頼む。了解。何よ、あなたたちとんでもない詐欺集団なの？実の母親を何だと思ってるのよ。何が詐欺集団だよ。それ、お前のことだろ。なんで私なのよ。あんた、野島って男知ってんだろ。は？そんな人知らないってば。何言ってるのよ。義母は明らかに動揺したのだ。何食わぬ顔して話をそらそうと必死になって、そして義子は話を続けた。嫁いびりサークルってなんだ？は？知らないって、そんなの知らないって。年取った姑連中を捕まえてサークルに勧誘。その勧誘した会員にみんなに嫁いびりのテクニック、嫁いびりの罠、嫁いびりの仕方を伝授。毎週セミナーを開いて盛り上がってる、とんでもないババア集団。その嫁いびりを実践していたのがあんた、クソ姑だよ。野島に誘われ手伝いをしながら助けていた。野島の目的はセミナーをしてお金を稼ぐこと。しかし、野島は資金不足であんたにたかっていた。どうにかしたいと思ったあんたは、リエちゃんに仕送りをしろと毎月たかりまくっていた。思い通りにお金が振り込まれなくてイライラし、野島に話をして嫁いびりを実践。そんな腐ったようなクソ姑が許されるとでも思ってるのか？お母さん、どういうことですか？そんなこと、嘘に決まってるわ。優子さんの言ってることは全部デタラメですから、いい加減にしてほしいわよ。じゃあ、これは何？義子はバッグの中から封筒を出し写真を突きつけた。そして義母は目を丸くして驚いていた。セミナーの時の写真だよね。野島と仲良さそうに。しかもこっちは何なわけ？腕組んで歩いているっておかしいでしょ。これ、一発アウトですから。まさかのことで困惑したけど、これでリエちゃんにいびりまくってたのが理解できたよ。うちの嫁じゃ気が強くて勝てねえもんな。ふざけんなよ。何も知らなくて放置してたけど、ただじゃおかないからな。誤解よ、誤解。もうやめましょう。私は何もしてないから。まったく誤解して大げさなんだよね。仲のいいお友達くらいいるの当然でしょ？その時だった。隣の個室から数人の女性が大笑いしながら話している声が聞こえてきた。ねえねえねえ、知ってる？小学校の同級生で三丁目の鈴子さんって言ったよね。ああ、あの意地悪女の大西鈴子ね。彼女、男に捕まってお金を貢いでいるらしいわよ。しかもその男、嫁いびりサークルというのを作ってるらしくて、嫁いびりしたい姑を勧誘してセミナーを開いてるとか。知ってるわよ。嫁いびりだなんて、あの大西鈴子のやりそうなことよね。しかも、その男に資金不足だからってたかられて毎月出資してるらしいわ。
10倍にしてお金返すって言われてるみたいだけど、無理に決まってるわよ。その男家庭持ってて、娘さんが障害者で車椅子生活らしいから、だからお金かかるって。そんな男に騙されて自分の家庭崩壊するんじゃないの？今まで崩壊しなかったのがおかしなくらいだわよね。義母の顔はみるみる青ざめてこわばっていった。そして義父が口を開いたのだ。お前の人生終わりだな。何を言うんですか。俺はお前がどんな女かということを知らなくてここまで来てしまった。まさかとは思ったが、リエさんにこんなひどいことをしてたのも、すべては人として愚かでしかないということだ。リエさん、本当に申し訳なかった。すまん。お父さんのせいじゃないですよ。謝らないでください。何よ。まるで私が悪いみたいな。いい加減にしてよ。私は間違ったことは言ってないし、嫁の出来が悪いから文句言われるのに、私のせいにしないでよね。まったくとんでもない嫁なんだから。とんでもない嫁はお前だろ。俺にすべてを隠して結婚し、子供たちが独立すれば金をせびり、他の男に貢いでるとはふざけるんじゃない。お前は詐欺師か。詐欺師ですって？私が今まであなたに尽くしてきたのは事実ですよ。それを詐欺師呼ばわりされるなんて冗談じゃないわ。俺に尽くしてきた？一体俺に何をしてきたと言うんだ。ワイシャツやスーツは自分でクリーニング屋に持って行き、夕飯はほとんど外で済ませて、家には寝に帰るような生活だぞ。そうだよ。俺たち小さい時から母さん家にいなかったし、夕飯なんてカップラーメンとか菓子パンだったしな。どこに行ってたのか不思議だったよな。何言ってるの？そうそう、お父さんには黙ってなさいって何でも口止めされてたよな。あの時からおかしいと思ってたんだよ。学校にだって授業参観に来るわけじゃないし、面談にすら来なかった。高校受験の時、助けてくれたのは先生だからな。どこの学校に行こうかわからなくて困ったよ。俺、結婚して初めてうまい手料理を食って感動したよ。スーパーの惣菜がごちそうだったからな。そんな母さんがなぜリエを責めることができるんだ？リエは一生懸命に子育てをし、惣菜なんて買ってこない。いい母親であり、いい妻だ。黙ってないで何とか言いなよ。言えるわけないよね。自分のやってきたことをバレてないと思ってたから調子に乗ってたし。まさか今日ここでこんな話になるなんて全く気づきもしなかった。こんなこと私が黙っちゃいないんだよ。お父さんとはずっと話してきたから。なんですって？お前は今日限りで家を出ていけ。離婚だ。離婚？なんでそうなるんですか？リエさんのことは親子なんだから仕方ないわよ。喧嘩するほど仲がいいって言うでしょ？ふざけるな。これ以上ごまかすのか。20代の頃からお前は浮気をしていたことも知ってる。でも子供のことがあったから俺は黙ってた。そんな浮気癖が抜けないのだろう。腕を組んで歩いてるのが友達だと。そんな友達見たことない。もう終わりだよ。お前の人生ここまでだ。あとは好きにしろ。うわ、まさかの発言。やっぱりそうだったのか。だから家にいなかったんだな。子供にご飯作る時間もないなんてありえないな。そんな奴ができる姑ぶって文句言ってたなんて笑っちゃうよな。冗談じゃないんだよ。自宅は売却したし、離婚届を出すのみだ。騙され生活長かったよ。これで俺は自分の人生まともに生きることができるな。家売却って何勝手なことしてるんですか？私離婚しませんから。何言ってももう無駄だ。今後一切お前に会うことはないだろう。文句があれば弁護士を通してくれ。そんなところまで手を回したって言うんですか？私はこれからどうなるの？家もない、お金もない、どうやって生活するんですか？
この年になって、なんで私から幸せを奪うのですか？リエさんの幸せを奪い続けたのはお前だろ。その前に、俺からも奪い取ったけどな。自分に帰ってきただけの話だ。そんな、考え直してください。私が悪かったことは認めますから、離婚だけはしないでください。今さら笑わすな。決定事項だ。お前は明日、家を出て行け。俺は警告したからな。離婚が決定したのなら帰るか。そうしようぜ。義父は昔から浮気癖のある義母を子供たちのために知らないふりをしてきたなんて。私は義父の気持ちを考えると胸が苦しかった。子供のことをそこまで考えていたなんて頭が下がるばかりです。そしてその時からずっと離婚の計画を立てていたことがわかり、私は少しほっとした。温厚な義父には自由な生活をしてほしい。義両親を見てずっとそう思っていたから。人生の選択に年齢は関係ない。義父には義父の人生があるのだから。そして私は助けてくれた義士には感謝の気持ちでいっぱいだ。まさかここまで考えていてくれたとは思いもしなくて、家族っていいなと改めて感じました。私は今後、義父と前向きに付き合いたいなと思い、同居することを望みました。そして、今まであまり会ってなかった孫にあたる私の娘にも接して欲しかったのです。この年から家族再スタートですが、最高の人生にしたい。義父に、リエって呼ばれた時は、親子なんだなと実感しましたね。お前の分の予約、キャンセルしといたから。え、そんな。楽しみにしていた社員旅行当日、待ち合わせ場所に到着した俺は困惑した。集合場所には誰一人いなかったからだ。俺は状況を確認しようと、上司の西野課長へ電話をしたら、今のような返答をされた。じゃあな。せっかくの旅行がお前の生意気な面見てたら楽しめないんでね。悪く思うなよ。西野課長は一方的にそう言って電話を切ってしまった。俺の名前は斉藤優斗。25歳の会社員だ。俺は母子家庭で育った。俺の父は俺がまだ幼い頃に交通事故で亡くなってしまった。それからは、母が女手一つでパートを掛け持ちしながら、必死に働いて俺を育ててくれた。深夜から早朝はコンビニで、午後から夕方にかけて飲食店で働き、その合間で俺のためにご飯を作ったりしてくれて、本当に感謝している。だから、俺は少しでも早く自立して、母に恩返しがしたいという思いで、高校卒業後に進学はせずにこの立花商事に就職したのだ。俺の就職した立花商事は大手電機メーカーの子会社の商社だ。多種多様の電機部品の商材を扱っており、取引先をいくつも抱えて毎日奔走している。最初は手探り状態でミスも多く、納期に間に合わないと真っ青になったことも多かったが、今ではプラン A から C までしっかり予防線を張れるくらいには成長し、納期遅れの不名誉はなくなった。それに、今期は大きな新規事業の開拓にも成功し、人事評価も最高評価をもらえそうで、仕事はノリに乗っている状態だ。それもこれも、周りの同僚や上司にとても恵まれているおかげだ。立花商事は、大卒の社員がほとんどだったから、高卒で入社した当初は、年上の同期たちと肩を並べて仕事をすることに戸惑ったし、萎縮していた。しかし、同僚も上司も変に俺のことを高卒というレッテルを貼って軽視することはなかった。それどころか、若いのによく働くね。困ったことがあったら何でも相談しろよ。と、みんなから優しく気にかけてもらったことで安心でき、俺は、のびのびと仕事をさせてもらうことができた。
今は新規営業のプロジェクトチームのリーダーを任されて、三人の部下を抱えて仕事をしている。俺の社会人人生は順風満帆のはずだったのだが、入社以来一人だけ俺のことを目の敵にして粗雑な対応を取ってくる人物がいて頭を悩ませている。西野一馬といってこの会社の社長息子であり俺の直属の上司である。西野課長は自分が社長息子であることに過剰にこだわっていて、自分の上司であれ部下であれ関係なく人間を見下しているひどく偏った思考の人物だった。俺のことも日頃から、高卒、低学歴の無能、と馬鹿にしてくるし、上司の自分がいかに有能か、自分のために働けと高圧的な態度を取ってくるのだ。同僚や西野課長の上の部長クラスの上司たちも彼の扱いに困っていた。そんなある日のこと、一人で明日の仕事のため残業をしていると、目の前から西野課長がずかずかと足音を立てて俺の席までやってきた。おい、斉藤。あ、はい。なんでしょう、西野課長。お前、弊社への部品発注ミスったろ。すぐに対応しろよ。え？でも、弊社の担当は西野課長ですよね。はあ？なんだお前、俺に口答えするわけ？俺の部下なんだから、俺の抱えてる仕事もお前の仕事だろうが。そんな無茶な。つべこべ言ってないで、明日朝一で取引先に頭下げてこい。納品先にも納期が遅れるってな。明日って、俺も客先への約束が。ふざけんなよ。何でもいいから明日、必ず行ってこい。西野課長は顔を真っ赤にして怒り散らしているが、A 社の担当は西野課長で、その仕事の受発注の進捗など、俺がわかるはずもないのに、理不尽極まりない。俺の反抗的な態度を感じ取ったのか、西野課長はさらに続けていった。まったく、なんでお前のような高卒の無能人間が、うちの会社にいるんだかな。舐めた態度取ってると、お前クビにするからな。そんな横暴な。なら連帯責任ってことで、お前の部下もクビだ。俺は社長の息子だぞ。俺がやれって言ってんだから、黙って言われた通りにしろ。わかりました。毎度のことだが、一方的に社長の息子の権限を振りかざしてくるのには頭が痛い。西野課長は、取引先からの顧客満足度も高く、新たに新規事業の開拓をして大きな成果を取ってきた高卒の俺のことが心底憎いらしい。西野課長は、最初から素直にそう言ってればいいんだよ、と俺を小馬鹿にしたように見下ろして帰っていった。俺は自分の仕事のスケジュールの変更と取引先への連絡をすることにした。その後、A 社の資料をドライブから引っ張り出し、内容を確認し、取引先とのメールを確認する。そこで発覚したのは、西野課長の発注ミスなどではなく、発注忘れだったのだ。納期の再設定と、それに伴う諸々のスケジュールの組み直しが必要だった。俺は大きなため息を吐き、額に手を当てて、頭をフル回転させ、どう対応するか考えていると、その時、背後で物音がした気がして、振り返ると、営業部の扉は中途半端に開いていた。それを俺は、他部署の人が廊下を通ったのだろうと気にも留めずに、今日の残業は、長くなることを覚悟して、薄暗い車内で一人、PC に向き合って気合を入れた。そんな事件から数週間後、立花商事の社員全員で、旅行に行く企画が持ち上がった。何でも、社長が社員の慰労のために予算を組んで企画してくれたらしいのだ。社長はこの商社を一代で大きくしたやり手の社長で、西野課長の父親だと思えないくらいの人徳者で、社員からの信頼は絶大だった。社長が社員のみんなが楽しめるようにと選んだ旅行先は京都。歴史ある温泉宿で、
京都の中心地にも近い好立地で、日中の観光は各自それぞれ自由にしていいという。俺は社員旅行というのはあまり乗り気でなかったが、行き先の京都には高校時代の親友が住んでいることに思い至り参加をすることに決めた。その友人の名前は小野大輝という。早速大輝に京都旅行のことを伝えるために電話をかけた。自由時間に久々に会えないかと尋ねると、大輝はとても喜んでくれて会う約束をした。こんなことでもないと、なかなか足を運ぶ機会がないのでありがたい機会だ。高校卒業後、大学に進学し一人暮らしを始めた時にお祝いに駆けつけて会って以来だ。大輝はいわゆる優等生で、休み時間も席に座ってずっと勉強しているおとなしい生徒だった。ある日、クラスでもやんちゃな男子グループが黙々と勉強している大輝のことをからかって嫌がらせをしている現場を目撃したのだ。おい、ガリベン君、そんなに勉強ばっかしてたらケツと椅子がくっつくんじゃね？そんなわけないだろ、もうほっといてくれよ。ああ、冗談が通じねえとかほんとだるいわ。なあ、お前勉強ばっかで遊ぶこともしないから金たくさん持ってるだろ？俺らが使ってやるからくれよ。やめろよ。大輝は三人の男子生徒に囲まれ、顔をこわばらせていた。俺は思わず大輝につかみかかる男子生徒の手をねじり上げて助けに入った。おい、てめえら、くだらねえことやめろよ。はあ、斉藤？いや、冗談だよ、冗談。そんな怒んなって。冗談にしても気分悪い。もう二度とすんなよ。ああ、わかったって。俺は昔から母子家庭をからかわれることも多く、目つきも悪かったからか、喧嘩をふっかけられることが多かったのだが、売られた喧嘩を買って勝利し続けた結果、やんちゃな奴らからは恐れられていた。俺が睨みつけると、やんちゃグループの全員、尻尾を巻いて退散していった。その時のことを大輝はとても感謝してくれて、話すようになったのが仲良くなったきっかけだ。大輝と言葉を交わすと、自分とは家庭環境も目指しているものも全く違ったのだが、不思議と馬があって意気投合した。その時、俺は、母のために少しでもいい会社に就職して安心させるためにも優秀な成績を収めなければと躍起になっていたのだが、あまり勉強が得意ではなかった俺は、わからないことが解決できずに困っていた。その悩みを相談すると、大輝は俺でよかったらと言って勉強を教えてくれるようになったのだ。なあ大輝、数学でわかんないところあるんだけど、お前わかるか？ああ、それならこっちの公式を使うんだよ。お、そっか。ありがとう。やっぱ大輝はすげえな。そんなことないよ。まあ、目指している大学が超難関だもんな。俺の勉強なんて見てていいのかよ。もちろんだよ。それに人に教えると理解が深まるから感謝してる。そっか。ならよかった。俺も就活の推薦状のために内申点あげるぞ。頑張れ。ゆうとのお母さんからも勉強のことめっちゃ感謝されて、美味しいご飯ごちそうになったからな。就活成功させて喜んでほしいな。そうなんだよ。早く母さんに楽させてやりたいんだ。でも大輝の大学受験も成功してほしい。無理のない範囲でいいんだからな。こうして意気投合した俺たちは、一緒に勉強をやるようになっていった。お互いの家にも行き来したり、休みもマックやファミレスで勉強したり、帰り道にゲーセンで遊んだり、大輝のおかげでとても充実した高校生活だった。俺はそんな昔のことを思い出して、久々の大輝との再会を心待ちにしながら仕事に励んだ。旅行当日、スーツケースに荷物をまとめ、大輝に渡すお土産もバッチリ準備して駅へ向かった。伝えられた時間より少し早く駅の改札口に到着したが、30人以上いる社員の一人もおらず、俺は呆然とした。俺は
西野課長から送られたメールを再度確認したが、時間は間違いない。内心、嫌な予感を抱きながら、みんなの到着を待つことにした。しかし、待てど暮らせど誰も来ない。やむなく、西野課長へ電話をすることにした。西野課長、今どこにいらっしゃいますか？ああ、斉藤か、どうしたんだ？どうしたって、メールで知らされた場所に来たんですが、誰もいなくて連絡したんです。残念だったな。もう出発してるんだわ。え？お前は遅刻してドタキャンしたことになってるわけ。宿もお前の分はキャンセルしといたから来るんじゃねえぞ。そんな。じゃあな。せっかくの旅行がお前の生意気な面見てたら楽しめないんでね。悪く思うなよ。西野課長は一方的に言って電話を切ってしまった。俺は西野課長からの嘘の旅行スケジュールを教えられていたのだ。身勝手な理由でドタキャン扱いにされたことに腹が立ったが、それよりも大輝との約束をどうするかだ。再会を楽しみにしていたし、集団行動するよりも気軽に行動できると思い直し、俺は実費で旅行先に向かうことにした。駅に着くと、改札に大輝が待っていてくれた。大輝、すげえ久しぶり。よく来たな。それより、社員旅行なのになんで一人なんだよ。ああ、実は。まあ、話は後で聞くよ。近くにうまい定食屋があるんだ。酒も飲めるし、とりあえず腹ごしらえしようぜ。おお、いいな。行こう行こう。腹減った。俺と大輝は再会を喜んだ後、昼ご飯を食べることにして、大輝おすすめの定食屋に入った。ゆったりとした座席は、パーテーションで区切られて、ゆっくり話ができる空間だった。席に座り、すぐにビールを注文。しばらくして、運ばれてきたジョッキを手に持ち、大輝とグラスを合わせて再会を祝福した。お疲れー。ビールうまいな。お疲れー。昼から飲むビールのうまさに感激していると、大輝は心配そうに尋ねてきた。それより、他の社員の人たちはいいのか？ああ、実は、上司の嫌がらせでドタキャン扱いにされたんだよ。え？嘘の集合時間伝えられててさ、電話かけたら、お前の分はキャンセルしてるからって、ふざけてるよな。いや、そんな上司やばすぎだろ。もっと上に訴えた方がいいんじゃないか？それが社長息子でさ、周りは何も言えないんだよな。逆らったら首にするとさ。なんだよ、それ。それより、今日泊まるところないんだよ。宿もキャンセルされてるらしいし、どっか近場のビジホ知ってるところない？それなら、ホテルなんて言わずに、うちに来いよ。マジ？ありがとう。大輝に今回の事情を話すと、俺以上に腹を立ててくれて、俺は心が少し軽くなったような気がした。それからしばらく、お互いの近況を話し合った後、大輝のマンションへ移動することにした。大輝は京都の有名大学の医学部を卒業し、去年から大学病院に勤めている。俺が一度訪ねてきた時は、学生用のワンルームアパートだったが、今は 2LDK の広いマンションに引っ越しているらしい。大輝のマンションに到着すると、エントランスの広さに驚いた。そんなのは序の口で、部屋に通された後は、モデルルームみたいな部屋の綺麗さ、ソファーの寝心地の良さ、テレビのディスプレイの大きさに感激しまくりだった。大輝の家すごいな。めっちゃ酒買ってきたけど、汚しそうで開けづらいな。何言ってんだよ。郊外だし、意外と家賃だってそんなにしないんだ。病院からも補助が出るし。そうなんだ。このソファーもふかふかで、寝そべったら秒で寝れそう。気にせずくつろいでくれよ。そんな、取り留めもない会話をしながら、部屋着に着替えて二人でくつろいでいると、インターフォンが鳴った。あ、やっと来た。お客さん？
俺の問いかけに、大輝はにやりと笑った。エントランスのロックを解除し、しばらくすると、玄関のチャイムが鳴った。大輝が玄関の扉を開けると、そこには、俺の会社の社長と西野課長が立っていた。お待ちしてました、おじさん。え、社長?斉藤くん、体調を崩したんじゃなかったのかね?え?俺は何が何だかわからずに思わず大声を上げてしまった。社長の隣に立っていた西野課長は、俺の姿を目にした途端、みるみるうちに顔を青くして、顔面蒼白になった。おじさん、ご無沙汰してます。どうぞ上がってください。大輝、久しぶりだな。活躍してるそうじゃないか。話は聞いているよ。大輝は、親しそうに社長と話しながら、二人をリビングに招き入れた。四人でリビングのソファーに座ると、俺は我慢できずに、大輝に社長との関係を尋ねた。大輝、社長と知り合いだったの?うん。康介おじさんは、俺のおじさんなんだ。おじ?じゃあ、西野課長とは?うん。いとこってこと。私も、大輝と斉藤くんが友人だったなんて、驚いたよ。旅行先を京都にしたのも、久々に大輝に会おうと思ってのことだったんだ。そうなんですか。社長と西野課長が大輝の親戚だったと聞いて、俺は驚愕した。そんな俺を、大輝はおかしそうに笑った後、じとっと西野課長に視線を移した。それより、カズマさん、ユウトをドタキャン扱いにしたってどういうことですか?嘘のスケジュールを伝えて旅行をハブにしたって聞きましたよ。いやー、なんかの勘違いじゃないかな。しらばっくれても無駄ですよ。ユウトから全部話は聞いたんです。せっかくの京都旅行が、ユウトの生意気な顔を見たら楽しめない、とか言ったらしいですね。あまりにも最低すぎて絶句しましたよ。それは、その、なんていうか、冗談だよ冗談。まさか本当に来ないとは思わなくって。大輝は、俺から聞いた話を相当許せなかったらしく、西野課長を厳しい表情で問い詰めた。横で、大輝の話を聞いていた社長は、一瞬で、般若のような顔になり、西野課長を睨みつけていった。お前、そんなことをしたのか?違うんです、父さん。何が違うんだ?説明してみろ。斉藤が悪いんだ。いつも俺に反抗的な態度を取るから。この、バッカモン!お前の悪評が俺の耳に入っていないと思ったら大間違いだぞ。中でも斉藤君に対する態度がひどすぎるという報告も聞いている。そんな。お前に成長してほしいと思って様子を見ていたが、態度が改まるどころか、優秀な社員を妬み、嫌がらせをするなんて言語道断。その舐めた根性を叩き直してこい。お前はクビだ!ものすごい剣幕で叱られ、首を宣告された西野課長は、その場で泣き崩れ、社長にすがって謝ったのだが、社長は聞く耳を持たず、西野課長を部屋から追い出してしまった。その後、部屋に残った俺と大輝、社長の三人でお酒を飲み交わすことになった。斉藤くん、本当にうちのバカ息子がすまないね。いえ。それにしても、二人が知り合いだったのには驚いたな。おじさん、優斗とは高校時代から仲が良くて、俺が勉強ばっかりで不良に絡まれた時に助けてくれたんだよ。おお。ユウトは勉強もできたのに、お母さんを早く楽させてあげたいって思って、おじさんの会社に就職したんだ。真面目で責任感も強いし、困っている人をほっとけない。そんな優しくて、懐の深いやつなんだ。そうか。私も斉藤くんのことは気にかけていたんだよ。社長は、俺に優しく笑いかけて言った。勉強熱心で、
お客様からの信頼も厚くて、取引先の社長からも君の評判を聞くくらいだ。本当に仕事を頑張ってくれてありがとう。光栄です。それに、何度も夜遅くまで仕事を頑張っている君の姿を見ていたんだ。そうだったんですか。私も年だ。そろそろ後任を育てて、代替わりを考えないといけないと思っていたところなんだよ。はあ。斉藤君、君に次期社長をお願いしたいと思っているんだ。え？もちろんすぐにというわけではないよ。息子はあの通りのバカ野郎で期待外れだった。これからは君のようにお客様と信頼関係を築ける人間に任せたいと思ったのだよ。社長の言葉を聞いて、俺は驚きすぎて言葉が出てこなかった。そんな俺を大輝が茶化してきた。頑張れよ、次期社長。大輝。大丈夫。お前ならできるさ。大輝はそう言って、俺の背中を押してくれ、俺は社長の提案を受け入れた。それから、次期社長に任命された俺は、より働きやすい環境を作れるように、いち早く信頼される社長になれるように、今までよりもさらに真面目に仕事に取り組む。あんたみたいな底辺社員がエリートな夫の下で働けることに感謝しなさいよね。同僚の結婚相手であるミカリさんが俺に向かって罵倒してくる。ここは同僚の結婚式が行われるホテルのロビー。初対面のミカリさんから突然罵倒され、俺は驚きすぎて何も言い返せなかった。勝ち誇ったかのようにふんと鼻を鳴らして立ち去っていくミカリさん。その背中を見ながら、俺は心の中でこんなことを思っていた。あの人、何か勘違いしているみたいだけど、俺は彼の。そして後日、家族同伴の社員旅行で全てを知ったミカリさんは顔面蒼白になった。俺の名前は諸井光一。俺の家はかなりの貧乏で、高校進学するお金すらなかった。中卒で働く以外の選択肢がなく、なんとか地元の工場に拾ってもらい就職。このままずっと貧乏な暮らしは嫌だ。頑張って働いて、貧乏から抜け出すぞ。周りの人たちの倍働いて努力し、数年後に昇進して本社勤務となる。社員はほとんど大卒で、中卒なんて俺以外誰もいなかった。中卒の俺を低学歴と馬鹿にしてくる連中も多かったけれど、周りの声は気にしなくていい。お前はお前だ。そう言ってくれたのは、俺と同い年の同僚である夏彦だ。夏彦は俺のことを対等に扱ってくれた。彼のおかげで今の俺があると言っても過言ではない。そんな夏彦が結婚することになり、俺は自分のことのように大喜び。高一に受付を頼みたいんだけど、いいかな？受付でご祝儀を受け取るだろ？大切なお金の管理は信頼できる相手に頼みたいんだ。もちろんだよ、任せておけ。夏彦の結婚式は会社の連中だけでなく、彼の友人も多く参列するらしい。明るくて優しい夏彦なら参列者も多くなって当然だなぁと思う。ご祝儀の管理はかなり気をつけなければなぁと気を引き締めて当日を待った。そして結婚式当日。受付の準備があるので他の連中より早く会場のホテルに到着した。準備が一段落し、ロビーにあるソファーに座り休む。いい式になるといいな。そんなことを思いながらふと周りを見渡すと、一人の女性が目に入った。あの人は、夏彦からこの人が俺の奥さんと以前写真を見せてもらった相手がそこにいた。確か名前はミカリさんと言ったか。キャリーケースを引いてホテルのスタッフと話している。後から顔を合わせるだろうけど
先に挨拶しておいた方がいいかな。そう思った俺は話が終わった隙を見計らってミカリさんに声をかけた。あの、ミカリさんですか？突然声をかけられたミカリさんは怪訝な表情で俺を見ている。夏彦の同僚の諸井です。この度はご結婚おめでとうございます。笑顔を浮かべて挨拶をする。しかし、ミカリさんはじろじろと俺を無遠慮に見つめて、馬鹿にしたような笑みを浮かべた。ああ、あなたが噂の中卒？夫の会社の人から話は聞いてるわ。え？乱暴な口調に驚き、思わず間抜けな声が出てしまった。それを聞いたミカリさんは、さらに俺を馬鹿にしたように見る。工場出身の底辺が奇跡的に本社に採用されてでかい顔してるって聞いたわよ。誰がそんなことを？さあ、誰かしら。でもその人の言う通り、中卒っぽい感じね。まさかあなた、私の結婚式にそんなダサいスーツで参列するつもり？俺が今日着ているスーツは、仲良くしてもらっている親戚のおじから譲り受けた大切なものなのだが。確かに、少々流行遅れの方かもしれないが、ちゃんとしたブランドのものだし、そもそも初対面の人間に馬鹿にされる覚えはない。思わずムッとするが、ミカリさんはお構いなしにさらに俺を罵倒する。あんたみたいな底辺社員がエリートな夫の下で働けることに感謝しなさいよね。は？旦那と仲がいいんでしょ？でも、うちの旦那、あんたと違って有名大卒だから、仲良くしてもらって勘違いしてんじゃないわよ。あまりの言葉に何も言い返せず、呆然とミカリさんを見つめる。じゃ、私忙しいから。ああ、そうそう。あんた、受付やるんですって？ご祝儀盗んだら、ただじゃおかないわよ。言いたいだけ言って、ミカリさんはさっさとその場から立ち去ってしまった。そして、式本番。もやもやとした気持ちを抱えたまま、受付業務を終えた俺はテーブルに着く。先ほどの嫌味は嘘のように、ミカリさんは綺麗な笑顔を浮かべて、夏彦の隣に座っていた。しかし、式の途中の写真撮影の時、この時間は実質フリータイムのようなもので、たくさんの人たちが新郎新婦に話しかけに行く。その中の一人に同僚の土浦がいた。土浦は夏彦ではなく、ミカリさんに話しかけている。夏彦は同級生と盛り上がっていて、土浦がミカリさんと親しげに話しているのに気づいていないようだ。二人は言葉を交わし、俺の方を見る。そして、そっくりな嫌な笑みを浮かべたのだ。ミカリさんに変なことを吹き込んだのは土浦だろうな。土浦は率先して俺に嫌がらせをしてきたやつだ。仕事を押し付けたり、俺の私物を隠したり、周りに嘘を吹き込んで俺を貶めようとしたこともある。中卒の低学歴のくせに調子に乗ってんじゃねえよ。目障りだから今すぐ会社を辞める。こんな罵倒は日常茶飯事だった。最近はおとなしくなったと思っていたのだが、どうやらまだ裏で俺の悪口を言いふらしているようだ。しかし、なぜ夏彦の奥さんと仲良さげにしているんだ？少し疑問に思ったけれど、他の同僚から話しかけられて考えが無算する。この時、もう少し深く考えていれば、あのような大騒ぎにはならなかったかもしれない。そして、結婚式から1ヶ月後、毎年恒例の社員旅行の日を迎えた。今年の社員旅行は家族同伴 OK の上、自家用車で参加してもいいとお達しが出た。俺も自家用車で旅行先に向かい、旅行を満喫する。ホテルにチェックインして荷物を置き、近くにある観光地を散策した。この観光地はまるで京都のような街並みで、食べ歩きやお土産を見ている人たちで賑わっていた。俺も観光地の雰囲気を楽しみつつ、お土産を見て回る。少し疲れてしまったので、
店の外にあるベンチに座り、一休みしていた。するとそこに、あ、中卒じゃん。失礼すぎる言葉と共に現れたのは、ミカリさんと、なぜか土浦が一緒にいた。二人は腕を組んで仲良さげな様子だ。それを見て俺はぎょっとする。明らかに知り合い以上の雰囲気で、この二人は男女の関係だというのがすぐに分かった。おい土浦、お前、その人は夏彦の奥さんだぞ。別に、ただ腕組んで歩いてるだけじゃねえか。そうよ、何か問題でもある？いや、問題だらけだろ。と突っ込みたくなったが、二人は俺が突っ込む前に口を開く。中卒の底辺でも社員旅行に参加してもいいんだ。役立たずのくせに生意気ね。ミカリさんの罵倒に土浦がニヤニヤとした笑みを浮かべる。いいぞ、もっと言ってやれ。そう言いたげな表情だった。あんたなんて奇跡的に本社に採用されただけなのに、自分の立場をわきまえたら？エリートの旦那に仲良くしてもらって勘違いしちゃった？おいおい、ミカリ、俺の前で旦那の話はするなよ。あ、ごめん、カジマさん。ただ腕を組んで歩いているだけと言っていたが、やりとりを見る限り、そうとは言えないだろう。っていうか、底辺中卒ってやっぱりぼっちなんだ。周りはカップルだらけなのに、あんたは一人きり。かわいそうにね。ミカリさんが心底バカにしたような笑みを浮かべる。しかし、次の瞬間。ごめん、光一。お土産買ってきたよ。ん？この人たちは？ああ、紹介するよ。こっちが同僚の土浦で、こっちが夏彦の奥さん。そうなんだ。はじめまして。光一の妻の諸井遥香です。ぺこりと頭を下げる遥香。彼女を見た瞬間、二人とも驚きの表情を浮かべていた。お前の奥さんってこんなに綺麗な人だったのか？遥香さんって、まさか、あの有名なジュエリーデザイナーの？私ファンなんです。二人はそれぞれ別の理由で驚いたみたいだ。ミカリさんの言う通り、はるかは著名なジュエリーデザイナーとして活躍している。普段はとても忙しいため、会社の集まりにこうして参加したのは今回が初めてだ。なので、土浦ははるかを見るのが初めてだったのだが、なんで中卒の底辺が私の尊敬する人と。呆然とするミカリさん。すると彼女の肩が誰かにポンと叩かれた。何よ？夏彦？なんでここにいるのよ？それはこっちのセリフだ。なんで土浦と一緒にいるんだ？しかも腕なんか組んで。ミカリさんの背後から現れたのは夏彦だった。夏彦の近くには他の同僚たちもいる。他の人と一緒に温泉に行くんじゃなかったの？急遽予定変更して観光地巡りしてたんだ。で、なんだよこれは。これ、と指差した先には腕を組んでいる二人。慌てて話したけれど、時すでに遅しだ。夏彦は盛大なため息を吐く。前から怪しいとは思ってたんだ。でもまさか、本当に浮気していたなんて。違うのよ。これは、その。言い訳は聞きたくない。おい、土浦、逃げるなよ。話を聞かせてもらおうじゃないか。こっそり逃げようとしていた土浦を、夏彦が素早く腕を掴んで捕まえる。他の同僚たちも事情を察したのか、ざわつきが大きくなっていった。これ以上ここで揉めると、他の観光客に迷惑がかかる。おい、お前たちは先に帰っててくれ。当事者同士で話をさせるから。お前らはあっちの喫茶店に移動な。立ち話で揉めでもしたら、他の観光客に迷惑だろう。テキパキと指示を出す俺に、他の連中は素直に従う。ミカリさん以外は。
何を偉そうに命令してるのよ。あんたに指図される筋合いはないわ。追い詰められて逆上するミカリさん。しかし夏彦の冷静な声がそれを止めた。偉そうにって、こいつは俺の上司だぞ。偉いに決まってるじゃないか。はあ？ミカリさんが呆然とした顔を見せる。なるほど。彼女は俺の立場を知らなかったからあんなことを言ったのか。俺は本社配属になってから学力ではなく実力でのし上がってきた。周りからやっかまれたけど、それを跳ねのけて出世コースに乗り、現在は部長を務めている。当時は同じ平社員同士だった土浦からは妨害も受けたけれど、今となっては過去の思い出だ。夏彦は俺の部下で部長補佐を務めている。部下という立場だけど、夏彦とは役職を超えて仲がいいので、お互いタメ口なのだ。ミカリさんから夫の部下と言われたとき、俺は心の中でこう思っていた。俺、彼の上司ですが、何を勘違いしているんだ？彼女は何も知らなかったから、あんな見当違いなことを言ったのだ。すべて知ったミカリさんは、先ほどの勢いが嘘のように呆然自失。そのまま夏彦に追及され、浮気を白状した。俺は旅行の幹事である専務に報告。二人は旅行から途中帰宅を命じられた。そしてその後、夏彦は旅行から帰宅するとすぐに離婚の手続きに入った。会社の顧問弁護士から離婚に強い弁護士を紹介してもらい、即離婚できたのは幸いだろう。ミカリさんは泣いてすがったそうだが、夏彦はきっぱり拒否。そして何を考えたのか、遥かにミカリさんからこんな連絡が届いたそうだ。私を採用してください。私、センスありますよ。絶対に役に立ちます。浮気騒動で家族から縁を切られ、夏彦に慰謝料請求されお金もなくなり、困ったミカリさんは SNS を通じて遥かに連絡。長文のダイレクトメールで自分の境遇を哀れっぽく話して、はるかの同情を誘おうとしたみたいだが、浮気するような最低な人間は不要です。はるかはそれだけ返信して、ミカリさんをブロックしたそうだ。土浦は役員からお叱りを受け、半年間の減給処分の上、左遷となった。夏彦と同じ職場に置かせるのは、と思った上の判断らしい。左遷先では浮気野郎の烙印を押されて、居場所がなく憔悴しているとか。仕事もできず降格処分を受けたと聞いた。辞表を提出するのも時間の問題だろう。一方、夏彦は少しの間落ち込んでいたけれど、俺や他の連中から励まされ、今ではすっかり回復。次は浮気しない女性と結婚するぞ。そう意気込んで積極的に婚活をしているみたいだ。夏彦はとてもいいやつだからすぐに相手が見つかるだろう。もしまた夏彦が困るようなことがあれば、俺は全力で彼を助ける。それが俺に良くしてくれた彼にできる恩返しだ。